こんにちは、久保です。いや、すごいですね。もう私も感動しますね。動画の方本当ありがとうございます。私ね、48歳なんで、多分ね、お父さん、泰之助さんのお父さんと同じぐらいじゃないかなと思うんですよ。昭和47年生まれで、大学を卒業していい会社に入ればいい人生といい老後が待っているというふうに教わってね、そのまんまやってきたんですよね。ところがそうではなかったと。なぜそういうことになったかというと、私の10代の頃ってのは日本はね、まあ、少子化なんていうのは将来には予想されていたけども、まだね、高度経済成長の余波があってどんどん豊かになっているところだったんですよ。あらゆるものが膨らんでいたんですよ、日本ね。で、まだ中国も自転車で出勤したりとか、今みたいな状態じゃなかったんですよ。本当弱小国家だったんです、中国もね。で、アメリカは、まあ、すごい国だったんですけども、ソビエトっていう対立軸が滅んでね、アメリカ一強になったんですよね。で、その中で、その庇護の下で日本っていうのはアメリカとの強い同盟関係を組んでいたんで、その恩恵もあってね、どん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 引っ張られるように日本っていうのは豊かになっていたということなんですよね。もうある時はね、日本の会社がもういろんな、ね、アメリカの土地とか建物をね、買いまくっちゃって、それこそ爆買い、こういったものがね、あって、フランスの方でもヨーロッパの方でも日本人がね、どんどん出回ってきて、日本人、アジアの日本という国は世界を買いまくってるぞ、危ないぞって言われたこともあったんですよ、ね。今中国が日本に対してそういうことをやってきて、日本人がなんか中国人どうかなって思ったりね、ドバイの土地がどんどん中国人に買われたりとか、アメリカに中国が進出してきて脅威となっていると。だから当時のね、日本がそういうふうに思われてたものが今中国に対して思われてるのかなと思っちゃうんですよね。まあ、こういった歴史観があって、私はね、社会に出て、そうですね、30ぐらいになってことを起こそうかなと思ったら、世の中はどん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 縮小していってるんで、成長期の10代で学んだことや見たことが全く役に立たないっていうことになりました。うん、これはね、もう仕方がなかった。学校が嘘を教えていたとは言いません。でも、ちょっとね、学校で教わったこととか、その時、社会の人に教わったことっていうのが将来は変わるかもしれないなっていうふうな、そういうふうなね、リスクヘッジをしていかないといけなかったなというふうに考えてるんですよね。まあ、だからこれが自己責任の原則かなと思うんですよ。自己責任っていうのは、あの人がこんなことを言ってその通りにやったらこんな目にあっちゃったっていうふうに、そこに自分が介在してないんですよね。そうじゃないと、 A さんはこう言った、 B さんはそう言った、 C さんはこう言った、社会の現象はそうだった、それを総合的に判断して真に受けるのか、それとも新しい選択肢を自分で作るのかっていうところがね、問われてるんだろうなと思うんです。それがまさに個人の時代であり、自己責任の原則であると思うんですよ。よくね、人のことを指さしてそれは自己責任だよって言うけども、人に自己責任を呼びかけた段階でもそれは自己責任じゃないんですよね。自己責任ってあくまでも自分に対して、どういうふうなね、責任を感じるかっていうことを自分が勝手に思うだけであって、他の人に対してそれは自己責任でしょうっていうのはちょっと使い方違うのかなと思うわけなんですよね。はい、それでね、YouTube のことちょっとお話ししましょうか。 YouTube 顔出しした方がいいのか、顔出ししない方がいいのかってことですよね。これはね、ひとえにね、どの YouTube を見て自分が YouTube をやろうと思ったかどうかっていうところを考えてみると分かりやすいんじゃないかなと思うんですよ。そしてもう一つは、誰に YouTube を教わろうかなと思ってるかどうかなんですよ。大きく2つに分けてですね、顔出し YouTuber さんと、それから、まあ、VTuber さんみたいなのがいるとするじゃないですか。で、VTuber さんに憧れて YouTube を始めようと思った人が、顔出しした方がいいですかって聞かないと思うんですよ。いや、君の顔出しじゃなくて VTuber を作ってそれにやらせるんでしょ、それに憧れてきたんでしょって話ですよね。で、もう片方は顔出ししてなんか編集もなく喋ってるね、吉井さんとか私みたいなのを見て YouTube やるぞって決めた時に、顔出しした方がいいんですかって言ったら、いや、顔出し動画しか私やってないんだけどねっていうふうに教える側の人が言っちゃうと思うんですよ。もちろん私も吉井さんも顔出しをしないパターンも作ることがありますし、それを進めることはできます。どうしても顔出しができない方にはそういった方法もありますからね。ただ顔出しをしないって、それはそれで結構ね、きついですよどうきついかっていうと、顔出しをしない代わりの何かをね、用意しないといけなかったりとか、編集を用いたりしなくちゃいけなかったりね、あと伝わりにくかったりするわけなんですよ。やっぱ人ってね、まだまだね、誰が話してるのか、その人の姿を見ることによって、安心して信頼感を抱くっていうバイアスあるんで、なんかね、どこの誰が言ってるのかわからない、その情報も大事なんですよ。どこの誰が言ってるかわからない情報も大事なんだけども、どうですかね、誰に向けて発信するかにもすごくよるんですけども、まあ顔出しした方がうまくいきやすいんじゃないかなというふうに
現時点で私は思ってますね。顔出しをしない場合は顔出しをしない方法を学んでそれからやらないといけないから一手大きくかかっちゃうんですよね。まあそこかなと思いますけどね。はい、それでね、私のね動画が役に立つと感じてくださって本当にありがとうございます。私の動画が役に立つ、すごくためになると、マインドが上がるってことはまだまだね素晴らしい情報たくさん触れられると思うんですよ。でその情報からもたくさんの価値が見出せますし、それから逆にねこういうことわざで今日は締めたいと思うんですけども、これね意味分かっていただけると思うんですよ。それは何かっていうと、賢者は愚者からも学ぶって言葉なんですよ、うん、でこれ上の句があってね、愚者は賢者からは学ばないんですよ。てか愚かな人って賢い人からも全然学びが得られないんですよね。何を言ってるのか愚かだから分かんない、だからずっと愚か者になっちゃうんですよ。でも賢い人ってのは愚かな人の行動や立ち振る舞いからも、あ、なるほど、そういう風になるんだっていう風に学ぶんですよね、うん、だからこれをどう思うかなんですよ。でちょっとね賢くなっちゃうと高慢になる人がいますけども、高慢になった時点でもうね学びは入ってこないですよね。それが本当に愚かな人っていうことなんだろうなと思います。なんかすごくパラドックス的なものが入っちゃうんですけどもね、賢くなろうと思えば思うほど、いや自分はまだまだだと、自分は知るべきことすら知らない無知なんだっていうふうにね、まさに無知の知になるわけですけどね、最後に言葉で締めるとしたら、だから愚者は賢者からも学ばないが、賢者は愚者からも学ぶっていうことかなと思います、うん、ちょっとね慌ただしくまとめたような感じになっちゃったと思いますけども、これからもよろしくお願いします。それではねまたメッセージください。嬉しいな今回の動画はね。